じゃじゃーん。というわけで本日は滝川ジグイエーイマスターイエーイりえちゃんイエーイ今日ねライブしに来たんじゃないんだ、漫談なんだ漫談のライブ。漫談なんですよ。ライフで今日はねこれはがきまだ書いてない。まだです。いやいやこれなりえちゃんのはがきがまたねやばい面白いんだわ。今日はどんなネタが見れるかな。大体俺のネタです。そうなんですね。滝川ジグちょっと素晴らしいライブハウスなんでね、皆さん3つぜひのアカウント。ありがとうございます。今ねチャンネル登録してもらってんのありがとう。